こんにちは、リリナナです。今日はちょっと小さめな巾着を荒模様で編んでみました。もしよかったら編んでみてください。はい、では材料です。今回はセリアさんのラテモール。こちらのカラーナンバー1番を使用していきます。こちらはポリエステル 100%、約 30g、約 47m、使用かぎ針が7号から8号、メリヤス編みの標準ゲージが13目 22.5 段となっています。かぎ針は7号針の 4mm を使用していきます。ではまずは一度引き締めます。で、鎖編みを18目編んでいきます。その時にあまりきつくなりすぎないようにふんわり編んでいきます。1、2、3、4、5。はい、鎖編み18目編めました。で、次は長編みを編んでいきます。まずは鎖2目で立ち上がります。これを長編みの立ち上がりとします。で、裏山でも上半目でも編みやすいように編んでいただきたいんですけども、私は裏山を見ながら編んでいきます。上から数えて1、2、3目目の裏山にまずは長編みを2目、1、2、次の裏山から長編みを16目編んでいきます。一番最後の手前まで編んでいきます。1、2、3。はい、長編みを16目編んできました。最後1目残っているんですけども、ここに長編みを4目編んでいきます。まずは長編みを1目引っ掛けて、同じ目に針を入れて糸端を針の手前から奥に持ってきて編みくるんでいきます。こうすると穴が大きくならずに編めると思います。2で、今度は同じ目に針を入れて針の奥から手前に糸端を持ってきて編みくるみます。3、4、角に1、2、3、4目長編みを編みました。次の目から長編みを16目、一番最後の手前までですね、編んでいきます。はい、長編みを16目編んできました。で、最後1目残っています。ちょっとこれは見にくいんですけども、最初に長編み2目を入れた同じところですね。ここに長編みを2目編んでいきます。1、2。で、ここに立ち上がりの2目があって、次の目、これが長編みの頭になるので、長編みの頭に針を入れて引き抜きます。で、これで1段目が編めました。だいたい1段目を編んで16センチぐらいになっています。で、一周が長編み40目になっていると思うんですけども、もし目数が足りなかったりすると模様が編めないので、40目あるか確認をしてみてください。では次は2段目、2段目から模様を編んでいきます。鎖2回で立ち上がって、これを長編みの立ち上がりとします。まずは引き抜いた目ですね。一番最初の長編みの頭に長編みを1目。もし最初の目がわからなくなりそうな方はマーカーをつけておいてください。で、今長編みを入れた隣の目から4目で模様を編んでいきます。縄編みを編みます。1回2回巻きつけて、1、2、3目目。2目飛ばして3目目の足に
長々編みの表引き上げ編みをします。1、2、また2回巻きつけて、今度は左隣、長々編みの表引き上げ編み、あまり伸ばしすぎなくて大丈夫です。で、次は2回巻きつけて、前の残った2目、ここに長々編みの表引き上げ編みを編みたいんですけども、後ろから編んでいきます。後ろから針を入れて、この間に出します。で、まずは右側の1目に表引き上げ編みなので、こんな感じで針を入れたら、先ほど長々編みの表引き上げ編みを2目編んだものを針の前に持ってきます。ここで表引き上げ編みですね、長々編みを編みます。で、残りの1本2回巻きつけて、また後ろから針を入れます。この間に針を入れる感じですね。で、右から入れて左に出して、また長々編みの2本を前に持ってきます。こんな感じで、で、表引き上げ編み、で、そうすると右上がりになるように模様が編めました。で、上に書いてあるのは左上と書いてあると思います。左の目が上になっているという感じですね。で、次は長編みを1目、次の目に長編みを1目編みます。で、次はこちらの2目、左2目に長編みの表引き上げ編みで、左上で編んでいきます。長編みなので1回引っ掛けて1目飛ばして、次の目に長編みの表引き上げ編みで、右上がりで編んでいきたいので、引っ掛けてまた後ろから針を入れて、飛ばした右側の目の足に針を入れます。で、この目を針の前に持ってきてあげます。で、長編み、左上1目の交差編みを編みました。で、次は長編みを4目引っ掛けて、1、2、3、4。で、次は左隣の2目で交差編みを編んでいきます。引っ掛けて1目飛ばして、次の目に長編みの表引き上げ編みで、今度は右上にしたいので、引っ掛けて前から針を入れます。表引き上げ編み、左上がりになるように編んでいきます。編み図だと右上って書いてあると思います。編み図だと右上と書いてあります。で、次は長編み1目で、次はまた4目で縄編みを編んでいきます。まずは1回2回巻きつけて、ここに長編みを編んでいるので、その隣から1、2、3目目の足に右から入れて左に出します。で、長々編みの表引き上げ編み、また2回巻きつけて、今度は左隣の1目、長々編みの表引き上げ編み。で、次は今度は右上にしたいので、
2回巻きつけて前から針を入れます。右から入れて左に出す。長々編み2回巻きつけて、右の残っている目ですね、ここに長々編みの表引き上げ編み、左上がりになるように編んでいきます。編み図だと右上と書いてあります。で、次は長編みを1目ここまで入っているので、その隣の頭に長編み1目で、これを繰り返していきます。これをもう反対側ももう一度、長編みで次の4目で長編みを編みます。2回巻きつけて長編みの頭、ここですね、ここまで入っているので、その隣から、この辺がちょっと頭がどこかなっていうのが分からなくなってしまったりするので、よく確認をしてあげて、その隣の目から4目なので、1、2、2目飛ばして3目目表引き上げ編みで、また長々編みの表引き上げ編みで、今度は左上にしたいので裏から入れます。ここがちょっと難しいですね。前の2本の右側に針を入れます。で、表引き上げ編み、2回巻きつけて残りの1目この間に針を入れて、表引き上げ編みを編みます。頭を上手に使ってあげて、ちょっと引っ掛けるような感じで持ってきます。で、表引き上げ編みで、次は2の目の頭に長編みで、次は長編みの小さ編みをします。2目で引っ掛けて、まずは1目飛ばして次の目に長編みの表引き上げ編みで、次は引っ掛けて、また左上にしたいので後ろから針を入れて、右の1本に表引き上げ編みをします。で、今編んだものを前に持ってきて表引き上げ編み、次から長編みを4目1、2、3、4で、また1、2、2目で交差編みをします。1目飛ばして次の目に長編みの表引き上げ編みで、今度は右上にしたいので引っ掛けて前から表引き上げ編みをします。こう左に上がってるような感じで編んでいきます。次は長編みを1目次1、2、3、4目で模様を編んでいきます。2回巻きつけて1、2、2目飛ばして3目目に長編みの表引き上げ編み、左隣長々編みの表引き上げ編みで、前に戻ります。2回巻きつけて、今度は右上にしたいので前から長々編みの表引き上げ編みで、隣もで、一番最後に1目残っているので、ここに長編みを編みます。で、引き抜いたところがあって、立ち上がりの鎖2目ですね、その隣が長編みの頭、長編みの頭に引き抜きます。で、これで2段目が編めました。
で次は3段目。3段目は長編みを編んだところには長編み、表引き上げ編みを編んだところには長編みの表引き上げ編みを編んでいきます。鎖2回で立ち上がって、まずは長編みを1目で、下の段で4目で表引き上げ編みをしているので、右から順番に表引き上げ編みをしていきます。まずは前に出ている表引き上げ編みですね、に長編みの表引き上げ編み、次は後ろに隠れています。これも忘れずに、後ろに隠れているものに表引き上げ編みを2目、表引き上げ編みを計4目編みました。次は長編みを1目で、次2目で表引き上げ編みをしているので、右から順番に前に出ているものに、まずは長編みの表引き上げ編み、次は後ろに隠れているので出してあげて表引き上げ編み、次は長編みを4目、頭に長編みを編んでいきます。でこちらも同じように、今度は後ろに隠れているのが先になります。前に出ている方が後になるので、まずは後ろにある方に表引き上げ編み、前に出ている長編みに表引き上げ編み、次は長編みで、こっちも後ろの2目先表引き上げ編みをします。で前に出ている2目に表引き上げ編み、で次は長編みで、次も長編みで、こっちも同じように繰り返します。表引き上げ編みを1,2で、この後ろに表引き上げ編み3,4で長編みで、表引き上げ編みを2目、長編みを4目、1,2,3,4で、表引き上げ編みを後ろに隠れているものから1,2で長編みで、表引き上げ編みを4目ですね、後ろに隠れているところから長編みの表引き上げ編みを1,2,3,4で、一番最後長編みがあるので忘れずに長編み1目で、引き抜いたところ、立ち上がりの鎖2目、長編みの頭最初になるので長編みの頭に引き抜きます。でこれで3段目が編めました。で次からは2段目3段目の繰り返しになります。鎖2回で立ち上がって長編みで、まずは4目で長々編みの表引き上げ編み、2目飛ばして3目目長々編みで、左隣に表引き上げ編みですね。で今度は裏から入れます。後ろからまずは右側の足に表引き上げ編みで、残っている一目に、ここがちょっと難しいと思います。
で次は長編みを1目で、また長編みの表引き上げ編み、2目の時は長編みですね、引っ掛けて今度は後ろから長編みの表引き上げ編みで、長編みを4目1,2,3,4で1目飛ばして、左から表引き上げ編みで、前に戻って長編みの表引き上げ編み、右上にしたいので前から右側は入れます。で長編みで4目で長々編みの表引き上げ編み、正面から見て左側は右上にします。なので前から長々編みの表引き上げ編み、で一番最後は長編みを1目で、これを繰り返します。また長編み1目で、4目で縄編み、長編み、縄編みで、真ん中編んでという感じで、2段目またはこちらを繰り返しながら編んでみてください。では反対側も同じように編んでいきます。はい、こちらも同じように編んできました。一番最後は長編みで終わっています。で一番最初の長編みの頭に引き抜きます。これで4段目が編めました。で次は3段目と同じなので、長編みで表引き上げ編みを4目、長編み表引き上げ編みを2目という感じで、交差をさせないで編んでいきます。で次の段では2段目と同じ交差編みをしながらという感じで、2段目3段目を繰り返しながら編んでいきます。高さはお好みなんですけども、上に書いてある段数までしばらく編んでいきたいと思います。はい、13段まで編んできました。13段まで編んで、だいたい高さが14センチぐらいになっています。で、このくらいで終わりにしようと思うので、ここで糸をカットしてしまいます。で糸を抜いて、で後ろで糸処理をしておきます。はい、糸処理をしてきました。で紐を通していきます。紐は何でも大丈夫なんですけども、私はダイソーさんのワックスコードをつけていきます。でどこからつけてもいいんですけど、横にこう長編み2目あります。ここが立ち上がりで長編み長編みとあるので、ここにつけていきます。で2目ずつ並縫いのような感じで紐を通していきます。で紐が通ったら縛るだけでもいいんですけども、私はウッドビーズを通して縛っちゃいます。はい、こんな感じでできました。で、だいたいサイズがまちなしですね。横が14センチぐらいで、高さがだいたいこちらも14センチぐらいになっています。で模様がこんな感じで、今回は真ん中をちょっとすっきりさせてみました。で糸なんですけども、私は一玉と本当に少しだけ使いました。もちろん一玉でも編めるんですけども、もうちょっと小さくなると思います。で長編みとか長々編みを使っているもの、あとは交差編みだったり、この場合だと縄編みとかですね、だと人によってだいぶ使う糸の量が変わってきてしまうと思うので、できれば一玉半あると安心かなと思います。高さはお好みなので、お好きな高さで編んでみてください。で手触りのいい糸なので、結構ふわっとした
仕上がりになっています。白だと柄模様が際立つというか可愛いなと思います。で結構やっぱり穴が開いているので細かいものは結構厳しいと思うんですけども、あまり細かくないものを入れたいなと思います。では今回は柄模様で巾着を編んでみました。何か参考になれば嬉しいです。ではまた次回の動画でお会いしましょう。リリナナでした。